よかったな、熱下がって。冷た。明日はな、保育園行こうな。ほら、お母さんな、もう2日も仕事休んだからな、もうさすがに明日は休まれへんもんな。さすがにね。すごいな。ほでな、この液体、もうすごい危険な気が。子供の病気を明るく乗り切るノウハウ満載。働くおかんずかん。